はい、どうもリキャンプの中ちゃんです。今日はですね、キャンピングカーのドアのロックを紹介したいと思います。運転席とですね、助手席以外にもですね、キャンピングカーにはですね、小さいドアがいっぱいあるんですけれども、ですね、こちらですね、こういう小さいドアですね。で、後ろの方にもあります。で、さらにですね、車のキーだけでは開かないこういったロックも、ドアのロックもついてます。こういうのとかですね。で、まあ、いちいち鍵かけるのすごく面倒くさいんですね。ですので私はですね、Amazon とかから安く買ったこのタイプのドアロックつけれます。今ちょっとやってみますね。これはですね、エンジンスターターユピテルのエンジンスターターに連動させてドアロックアンロックできるんですけども、今開いてる状態なのでドアロックちょっとやってみます。はい、これでロックできてますね。で、今ちょっと開けてみます。はい、開きました。で、これをですね、こっち側はまあ手動で閉めるんですけども、今こっちロック開いてる状態です。で、今ドアロックします。はい、かかりましたね。これですね、かかってますね。で、もちろんこっちの方もドアロックかかってます。今ちょっと開けてみます。はい、はい、こんな感じで、こんな感じでつけてますね。まあ、結構これ自体ですね、先端こんなプラスチックのやばいもんなんで、強引に開けようと思えば開くんですね。開くんですけども、こういうドアをですね、こじ開けてやろうという方がですね、本気になればですね、元のロックはこれなんですけども、結局こんなもんなんて簡単に開いちゃいますからね、まあ、これでいいかなという感じでドアロックつけました。で、ついでにですね、一番めんどくさいのはここのドアもなんですけども、ここのドアもですね、ロックですね、ロックで、アンロック、これで動くようにしました。この中もですね、さっきと同じタイプのついてます。結構ですね、こんな感じでですね、キャンピングカーにはですね、こんだけめんどくさい鍵いっぱいついてます。はい、今回はですね、キャンピングカーのドアロックを紹介しました。皆さんもですね、ちょっとかなり便利なのでやってみてはいかがでしょうか。今日はどうもご視聴ありがとうございました。はい、どうもリキャンプの中ちゃん。はい、どうもリキャンプの中ちゃんです。今日はですね。